魚釣りやったことある人、魚釣りって餌パーンって入れといて釣れちゃえば楽なんだけど、なかなかそうもいかない。餌パーンってつけてほっとけば売れるのは一番理想だよね。こんな楽な釣りない。でもこれだと釣りやってる人からしたら面白くない。そんなん別に誰でも釣れんじゃん。じゃあ何するかって言ったら、蒔絵して花を寄せましょう。この蒔絵のことを販売促進っていうのね。その時に食べたい餌を見つけたり、どの場所が釣れるとか、これを見つけることをマーケティングっていうのね。でこのやり方どこにどうやってやるといいんだろうっていうのは、一人でやってても絶対見つからないの。だからこれ釣りする時と一緒に、必ず隣に釣り人がいるところで釣りしなきゃいけない。一人で釣れる場所でやっても何にも多分わからない。その時は分かったかもしれないけど、次行った時全く釣れなかったら結局効果がない。でも隣に釣り人がいて、その隣の人より釣れればいい。だから隣の人と比べること。